バランス。はい、トリマンチャンネル始めていきたいと思います。6月11日土曜日、はい、第2週ね、6月第2週営業終わりましたので、結果発表をね先していきたいと思います。前年2021年対比 85.4%、 前年対比 85.4%、2020年対比 99%、 2020年対比 99%、コロナ以前の2019年対比 87.7%、 2019年対比 87.7% でしたということで、まあ今週はですね、まあ、連休いただきまして、ちょっとね体がもう限界きてたんで、あ、これこのまま行ったらね夏まで持たんなと思ったので、まあ一日ね、月曜日お休みいただきまして、連休いただきましてね、まあちょっとリフレッシュというかね、もう完全に、リフレッシュというかね、もう完全に行ってたので、もう何もせずにただただ、休養をねさせていただきましたという感じでしたね。はい、まあそれを受けてね、まあ時間とね、まあお金と、まあ、まあ体調とね、まあ、改めてねバランスが大事だというのと、まあ、余裕がね、まあ、心もお金も、まあ、その時間とかもね、まあ、全体的なバランスのね余裕がないと、やっぱりね頭も回らなくなるし、ね、いっぱいいっぱいになっちゃいますので、まあ、そのね、まあ、バランスって大事だなっていうのをね、バランスと、余力っていうのはね改めて大事だなと思いました。はい、まあそんなわけでね、まあ、今週ちょっとね振り返っていきますと、まあ今週もね、まあ、平日はまあ暇だったなという感じですよね。で今日ね土曜日はちょっと弁当もやめることにしたので、まあ夜のね、仕込み準備だけだったんですけれども、まあ、それだけでね、まあ、時間的な余裕がねできると、あ、バタバタしなくていいなっていうのでね、まあ、これだけでもね全然違うなっていうのをね改めて、実感しましたね。はい、まあ2年間ねずっとねキリキリでね、もう時間ももうぎゅうぎゅう詰めでね、まあ、ぐるっと回してたので、まあ、ちょっとね余裕ができるとねホッとしますね。やっぱ心がねホッとしますね。はい、まあというわけでね、まあちょっとねまあ無理やりね休みましたけれども、まあ休んで よかったかなっていう、まあ1週間でしたね。まあ、ちょっとね余裕ができましたという感じでした。まあ売り上げに関してはね、まあ1日休んだ分、まあただね月曜日はサッカーがあったんで、まあ開けてたとしてもそんなには上がってなかったと思いますので、まあまあまあいい休日だったんじゃないかなという感じでした。はい、でまあゴールデンウィーク明けからね、まあ、ずっとまあこんな感じでね、平日はずっと死んでて、まあ、週末ね、だけしかまあ売り上げがないという感じですね。まあ、週末も、まあ、今日もですね、土曜日、ご来店ねされたお客様の、ほぼ 100% かな、が常連さん、だけでね、ご新規さんゼロで、まあ、常連さんだけでねご支援いただきましたということでね、まあ、その中の半数ぐらいが、まあ、10年代のねお客様ということで、本当にね、ご支援いただきましてありがとうございました。まあ、そんなわけでね、まあ、ちょっとまあ暇なんですけれどもね、まあ、本当に常連さんのねおかげでなんとかね生かしていただいておりますっていうのね、生かさせていただいておりますっていうのは、まあコロナがね始まってからずっとね、まあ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 そのねおかげで生き延びているという感じですよね。ですので本当にねありがたいことだなと思っておりますということでね。でさらに、まあ今週はですね、まあ今週というか、まあ今月入ってからですかね、まあ 1,2,3,4,5,6,7,8,9本、9本ですね TikTok をまあ上げまして、まあ今の時点で340万が1本、27万再生が1本、23万再生1本、19万再生1本、3万、2.3 万、2.2 万、2.2 万、1.2 万とね、まあ再生数ね、
回っておりましたので結構ね認知が広がったんではないかなと思ってたら、今日ねびっくりしたのが、TikTok のコメント欄の方にですね、下関の武前田のねラウンジの、お姉さん若い方ですよね、から、コメントいただいておりまして、あ下関の方だったんですかつってね、で今度お店行きますつって ね、ねご来店予告をコメント欄の方でいただいておりましたのでね、あ嬉しいなという感じでしたね。まあ、その方がね1本、ミリオン動画作ってらっしゃった方なんで、結構ねあのこまめに更新されてる方みたいで、なかなかね下関でミリオン動画を作ってる人っていうのは少ないので、おおってなりましたね。はい、まあというわけで、まあねちょくちょくコメント欄とかで地元のね、下関および、まあ、山口県ね近県の方からコメントいただきましてね、近くにね、行った際はね、ご来店寄りますよみたいなねコメントをいただいたりしますので、まあまあ、まあ SNS、まあ、TikTok ね、まあ、やっててよかったかなっていう感じですね。はい、まあ、TikTok のね、まあ、方向性もちょっと、なんとなく見えてきましたので、まあ、これをね、まあ、継続していけばですね、まあまあ、また今アメリカでね、実証実験、もいろいろねやっておりまして、まあ収益化等のね基準がまだ分かんないですけれども、まあそういうふうになったらね、また別枠で、まあ、そういうね、収入の柱もできるかもしれませんのでね、まあ今のうちに、今は何もないですけれどもね、ただ単に、まあ、求人目的と、まあ、認知、まあ、若年層への認知ですね、まあ求人募集の時とね、まあ、切っていくところで求人募集できたらいいなっていうのと、まあ、これから下関の人口は、まあ、どんどんね、まあこう少子高齢化で減っていくし、なおかつ、若い子の、ね比率もどんどん減っておりますので、まあ、今年生まれた子が1400人しかいないので、まあ、そう考えるとですね、若者の認知を、ね、得て、まあ、ちょっとでもねうちの店をね知っていただいて、まあ、子供の頃からね、あこんな店あるんだなとね、こんな人がやってるんだなっていうね、まあ擦り込みって言ったらあれですけれどもね、あこんな店あるんだなっていうね認知を、まあ得てですね、まあお酒が飲める年齢、またはねまだ飲めなくてもね、まあ家族と一緒にねご来店っていうパターンもありますし、まあちょっとでもね、まあそういうなんかいいサイクルがねできたらいいなと思ってやっておりますので、まあその YouTube にしても、まあ TikTok にしても、まあ直接それでまあ収益化っていうかね、まあよくやってる YouTuber が、まあ収益ね広告収入を得て生活するっていうようなね、まあそういうのはあんまり考えてなくて、まああくまでね、トリマンが、まあ居酒屋のねトリマンが、メインの、ビジネスの柱となってますので、まあそちらの方にねちょっとでもいい影響があればいいかなという感じですね。まあ、TikTok の方はいいアカウントになってきたので、まあそのねアメリカで収益実験等をやってますので、もしかしたら日本でもそうなった時に、まあねプラスアルファであればいいなっていう程度でやっておりますので、まあ、引き続きね、だいぶ反響というかね反応が結構ねいただけるようになったので、まあね引き続き、まあ、なで方シリーズだけでねやっていこうかなと思いました。まあね、なんか、ネタがないなっていう時はね、なんか、他の投稿とかもね、してみたりしてたんですけれども、もうこれからはもうなで方しかね、投稿しないぐらいな感じで、やろうかなと思いました。まああんまりね、こうブレブレになると、まああんないらしいんで、まあやっぱね、テーマを決めて、まあそのテーマでずっとやった方が、まあ差別化できていいかなと思う、改めてね、思いました。まあ下手な、お店のね、まあ、料理と、まあ、なんかいろいろ載せるよりはね、まあ、一本化した方がいいかなっていうふうに、まあ、今週ね、なで方一本で、投稿し続けてね結果が出ましたので、まあ、そっちの方がいいかなと思いました。はい、まあそんなわけでね、まあ、ちょっと、まあ、時間的な余裕というかね、まあ、土曜日は休みにしますよというのと、まあ、お弁当も今月いっぱいで終わろうと思いますので、まあ、7月の、まあ、7月8月はね忙しく、まあ、なる通常であればですね、
月なんで、まあ、それに合わせて、まあ、夜をちょっとね、万全の体制でやっていきたいと思いますので、まあ、6月いっぱいでお弁当終了ということで、まあ、それまではね、土曜日はちょっとお弁当やめて、まあ、平日営業で、6月はねやっていきたいと思っておりますので、まああとね、半月ぐらいかな、ありますけれども、まあちょっとね、土曜日やらないだけでこんだけ違うんだなっていうのをね今日休んでみて、思いましたので、まあちょっとね余裕ができて、気持ち的な余裕ができてね、良かったなと思いますね。まあずっとねこうキリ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 ってなってましたので、ああもうねもう何やったらもうプーチンボタン押してくれよっていうのをねずっとね思ってた先週ぐらいかな、ずっとねこうコンコンとね、ああもう楽になりたいっていうね、思ってた時期もありますので、まあ、その時期に比べたらね、だいぶ精神的にも楽になりましたしね、肉体的にもちょっとね余裕ができてまし出てきましたのでね、まあちょっとまたいろいろ考えていきたいと思います。まあなんかね余裕がないと新しいこともね、発想も浮かばないし、時間的なね余裕とかね、まあそういうのもないと新しいこともできないので、まあちょっとね余裕を作っていこうかなっていうふうにちょっと切り替え、まあ暇なのもあるからね、忙しかったらね、まあ、ずっとそれで、まあ、ぐーっと回していきますけれどもね、まあ、暇な時はねまたちょっと新しい余裕を作って新しいことをね、まあ、考えていきたいし、新しいことをやっていきたいなと思ってますので、まあ、そういうちょっとね余力作りね余裕作りをちょっと意識してやっていこうかなと思っております。はい、終わります。